レクサス新型 LFA2024 年最新情報。2025年後継モデル登場か。レクサス LFA2 2025年に登場する究極のスーパースポーツカー、新型レクサス LFA2 対ライバル車種、最新技術とデザインの頂点を極めるモデル。皆さんこんにちは。長らく噂されていたレクサス LFA の後継モデル、仮称 LFA2 がついに2025年に登場するのではと言われています。この新型 LFA2 はエンジン車としての最後のスーパースポーツカーとなり、レクサスの技術とデザインの頂点を象徴するモデルとして大きな期待を集めています。生産台数は少数にとどまるものの、限定モデルではないとされています。外装デザイン。新型レクサス LFA2 はロングノーズ&ショートデッキという伝統的なスポーツカーフォルムを採用しています。またアグレッシブなデザインのサイドスカートや大型ディフューザーにより空力性能を最大限に活用し、強力なダウンフォースを生み出します。ルーフは空気抵抗を減らすために前面投影面積を小さくし、左右に膨らみを持たせることで頭上空間を確保するダブルバブルルーフが採用されています。ボディサイズ。新型レクサス LFA2 のボディサイズは次の通りです。全長 4550mm、全幅 1900mm、全高 1230mm、ホイールベース 2650mm、参考までに先代モデルの LFA のサイズは次の通りです。全長 4505mm、全幅 1895mm、全高 1220mm、ホイールベース 2605mm。 新型 LFA2 のボディサイズは出力の向上に対応するために若干拡大されていますが、2シーターのレイアウトを維持することで全長はスポーツクーペ RC よりも短くなっています。ボディは先代モデルと同様にカーボン製ですが、新型 LFA2 ではカーボンとアルミを組み合わせることで高い剛性を実現しています。内装デザイン。レクサスの新型 LFA2 の内装は最新の装備を取り入れ、走行をより楽しめるようになっています。タッチ式インフォテイメントシステムは直感的に車体設定の変更や状態確認が可能で、データロガーも搭載されています。このデータロガーはドライバーの運転操作や車速、エンジン回転数、加速度などのセンサー数値を記録し、カメラで撮影したサーキット走行映像と合わせて分析することができます。パワートレインと性能。新型レクサス LFA2 には新開発の4リットル V8 ツインターボエンジンを搭載し、システム出力は720馬力、トルクは 70kgm 級となります。初代 LFA と同様にトランスアクセル式のフライを採用し、アルミシャシーとカーボンボディを組み合わせることで卓越した走行性能を実現しています。このモデルは限定モデルではなく少数生産されるカタログモデルです。電動モデル。また電動モデルも予定されています。電気自動車の予想スペックは次の通りです。電気モーター2機搭載、システム出力1000馬力、航続距離 550km、 駆動方式 OWWD。 電動モデルでは前後に搭載するモーターで出力をさらにアップし、バッテリーの重量増加を上回る走行性能を実現します。価格。新型レクサス LFA2 の予想価格は4000万から5000万円とされています。最新のパワートレインを採用することで、先代モデルの価格よりも上昇が予想されます。先代モデルは500台限定で3750万円でしたが、新型 LFA2 は量産によりコストを下げつつ、専用設計で走行性能を向上させることで4000万円台中盤が見込まれています。レクサス LFA2 とライバル車種との比較。新型レクサス LFA2 は高性能スーパースポーツカー市場においていくつかの著名なライバル車種と競争します。以下は LFA2 とその主なライバル車種との比較および差別化ポイントです。1. フェラーリ812スーパーファスト。エンジンフェラーリ812スーパーファストは 6.5 リットル V12 自然吸気エンジンを搭載し800馬力を誇ります。デザインフェラーリのアイコニックなデザインとエレガントなスタイリングが特徴です。レクサス LFA2 はツインターボ V8 エンジンを搭載し、出力は720馬力と少し控えめですが、トランスアクセルレイアウトや最新のエアロダイナミクス技術を採用しています。 LFA2 はカーボンとアルミの組み合わせによる軽量構造を持ち、高い剛性と軽量化を実現しています。
にポルシェ911ターボ S、 エンジン 3.8 リットル、フラット6ツインターボエンジン、650馬力、ドライブ911ターボ S は OWWD システムを搭載し、安定したハンドリングを提供します。LFA2 は FR レイアウトを採用し、後輪駆動ならではのハンドリングとドライビング体験を提供します。ポルシェの伝統的なフラット6エンジンに対し、LFA2 は V8 ツインターボエンジンを採用し、異なるエンジンフィールを提供します。3マクラーレン 720S、エンジン 4.0 リットル、V8 ツインターボエンジン、720馬力、デザイン軽量カーボンファイバー構造と、先進的なエアロダイナミクスデザインが特徴です。LFA2 もカーボンファイバーとアルミのハイブリッド構造を採用し、高い剛性と軽量化を実現しています。マクラーレンの特徴的な大ヘドラルドアに対し、LFA2 はレクサスの伝統を継承しつつ、最新のデザイン言語を採用しています。4ランボルギーニアベンタドール SVJ、エンジン 6.5 リットル、V12 自然吸気エンジン、770馬力、デザインアグレッシブなスタイリングと大胆なエアロパッケージが特徴です。LFA2 はツインターボ V8 エンジンを採用し、異なるエンジンフィールと加速特性を提供します。ランボルギーニの特徴的な大胆なデザインに対し、LFA2 はレクサスらしい洗練されたデザインを持ちます。総合的に見て、LFA2 は最新のエアロダイナミクス技術やデータロガーシステムを搭載しており、ドライバーが走行データを詳細に分析できる点が特徴です。ハイブリッド構造はカーボンファイバーとアルミのハイブリッド構造により、軽量化と光合成を両立しています。インフォテイメントシステムは直感的な操作が可能なタッチ式インフォテイメントシステムを採用し、走行中の利便性を向上させています。多様なパワートレイン選択としてエンジン車と電動モデルの両方を提供することで異なるニーズに応えています。新型レクサス LFA2 はこれらの差別化ポイントによりスーパースポーツカー市場で独自の地位を確立し、レクサスの技術とデザインの頂点を象徴するモデルとしての魅力を持っています。レクサス LFA2 はエンジン車としての最後のスーパースポーツモデルとして卓越した性能と洗練されたデザインを兼ね備えています。アルミシャシート、カーボンボディの組み合わせ、新開発の V8 ツインターボエンジン、そして電動モデルの登場と多くの期待を背負っています。生産台数は少数にとどまるものの、限定モデルではないため、多くのスーパースポーツファンにとって手に入れやすいモデルとなるでしょう。この新しい LFA2 は、レクサスの技術とデザインの頂点を象徴する一台であり、さらなる最新情報の発表と2025年の登場が待ち遠しい限りです。